誰かに夢見てもらえるような瞬間を与えられたこの人生に明日なんてないから僕にもそんな君にもどうか幸あれしまいたい本当に血を隠したことなんてあったんだろうかもしも生きられる確率は 10% なんて言われたら君はどんな風に日々を過ごすのでしょうか偶然や奇跡が重なり合うことで時を感じそして生きていてよかったと心から思えるそんな日々を今触れていくのでしょうかだから与えられたこの人生を増やし続けるんだ悲しくも誰かに見てもらえるような瞬間明日なんてないからそんな君にもどうか幸あれ明日なんて来なくらい眠れずに朝日を迎えた本当に希望の光そうだろうか偶然や奇跡は君やそこに生きてこそ立ち会うことも残すこともできる生きていてよかったと心から思えるそんな日を今ここで送りませんか与えられたこの人生を増やし続けるんだここがましくも誰かに夢見てもらえるような瞬間を与えられたこの人生に明日なんてないから僕にもそんな君にもどうかだから与えられたこの人生誰かに夢見てもらえるような瞬間を与えられたこの人生に明日なんてないから僕もそんな君にもどうか幸あれ僕にもそんな君にもどうか幸あれ